ということで今日は SJ の自己イメージ、ね、ザ・セルフイメージ・オブ・ガーディアンズの紹介をカーシー博士の Please Understand Me 2から、はい、Please Understand Me と、はい、心の中の僕がいい加減理解してくれと50年、はいはい、もう疲れたわと、はい、ヘトヘトですってそろそろ理解しろってって言ってるんですけど、はい、なんかね多分トンチンカンなことやってるんですよね僕が。多分疑ってんじゃないですか。本当か、本当にそれでいいのか。それは疑いますよね。はい、もう本当勉強してくればよかった。いやでも多分戻っても勉強しないだろう。申し訳ございません。勉強してもそれは変わんないんじゃないですか。ああそうか、賢さの部分ではない部分、気持ちの部分ですよね。メンタルです。メンタルの、はい、部分なので。なるほど、ちょっと愚痴っぽくてすいません。気を改めて、はい、はい、SJ のザ・セルフイメージオブガーディアンと、私たちの自己イメージは自分に着せられる、返すって書いて着せられる質や他者に見られたいと考える方法など様々な要素で構成されていると。自己イメージは自分で考えるものと他人からこうやって見られたいっていう様々な要素でできていて、そのイメージの中で幸福感を決定する上で重要なのは自尊心、自尊感情、自信の3つですと。っていうのが今この表になってますと、はい、こうかな、はい、したがって自己イメージは相互に支え合うか相互に衰退するかのいずれかで結ばれた三角形の続柄ですと。例えば自尊心が低下すると自己尊重と自己信頼が損なわれると信じています。まあ、つながってるよ、つながってるよっていう話ですね、はい、なんでこの異なるタイプの性格は完全に異なる属性に基づき自己イメージを構築していると。良い意見を持つことは幸福感や成功への主要な鍵であるため、この重要な人格の側面に対してタイプの比較をしていくと、まあ、自分が分かりやすくなっていいよなんてことが書いてあります。ガーディアンたちは信頼性があり利他的であり尊敬されているとみなされる必要があると。一方で、神聖さ、真の正しさや自立性のような他の属性は彼らの幸福感に寄与する可能性が低いでしょうと。信頼性、利他性および尊敬、この3つの三角形は添付の図面に記されていますと。守護者ガーディアン、自尊心は頼りにされることで、自尊感情としては自然的な性格であると。で自信になるのが敬われる性格だと。これは難しいですね。自分自己完結できないですもんね、はい、ここか。なるほど、そう見られたいって話ですね。見られたいっていうのがありますもんね、うん、信頼性が利他性を強化し、それが尊敬性を強化するような形ですと。それらが相互に補強されているかどうかにかかわらず、この3つの属性が幸福感の基盤を提供する重要性からちょっと詳しく見ていきましょうと、うん、というところで1つ目、信頼性における自尊心と、はい、ガーディアンの自尊心は彼らが信頼できる、信頼性があり責任を果たすことができると自己主張できるときに最も高まりますと。どんなことがあってもと SJ は言いますと。私には義務を果たし契約を守ることができると確信してもらえるでしょう。伝統的なガーディアンの男性を想像してみてください。仕事では忠実な会社員で任務を真面目にこなし、仕事を終えるために遠くまで働きに行くことさえありますと。そして家庭では忠実な家族の男性で車を洗い芝生を刈り子供たちのゲームや発表会に行き結婚記念日を覚えています。そこから伝統的なガーディアンの女性もいます。家を保つために働き買い物をし食事を準備し子供たちを着飾らせそして送り届け、学校や教会でボランティア活動をし夫の誕生日に
特別な贈り物を見つけることもあります。残念ながらガーディアンの疲れ知らずの信頼性はその代償を伴うことがあります。問題は SJ の人たちはほとんど責任を拒否することができないように思われることですと。仕事がある、果たすべき責務がある場合、ガーディアンはなぜかその仕事が引き受けられ、結論に導かれるべきだと感じ、すでに過重、思いがトゥーマッチな状態であっても、他の人が自分よりもはるかに少ない気をしかしてくれなくても、なんとかその仕事を引き受けることを義務付けられているように感じるんですと。ガーディアンたちは、もし私がやらなかったら誰がやるんだろうかと心配をし、責任を持たない、怠け者に見られたくないという思いから、たとえ彼らがすでに過労状態であったとしても、追加の負担を引き受けてしまうと。そして、他の人たちはガーディアンの信頼性を当たり前のように頼り、時には利用し始めますと。彼女がやってくれるでしょう、という人々の態度が生まれ、その過程でされた彼女は、欲求や感謝の意識がほとんどないまま疲れ果て悲しんでしまうことがあり、時に病気になってしまうことすらあると。このような状況を E.M. フォスターは小説ハワーズエンドの中でガーディアンの銀行であるヘンリー・ウィルコックとして描写しています。フォスターによれば、ヘンリーは厳密には病気ではなく、ただ永遠に疲れている、彼は一生懸命働いてきたとのことですと。ガーディアンは自分の努力が評価されないと苦しむだけでなく、さらに悪いことに彼らは自分自身を十分に評価できず、自分の一生懸命な働きに満足を見出すことができませんと。 SJ はどれだけ一生懸命働こうとも、その性格によって負担を感じ、義務を果たすことがほとんどで、何千もの感謝されない仕事をして一生過ごすことがあります。まるで冬のために自分の巣に食料を備蓄するビーバーのように。ガーディアンは将来の義務に備えて自己評価を蓄えるかのように追加の任務を引き受けてしまいますと、はい、っていうのを聞くと、はい、まあ、そこまでやっぱり僕は SJ じゃないかなってうん、うん、悩みは、はい、自分自身なので、はいはいはい、その引き受けてしまって、はい、苦しいとかはないんですね。苦しくて多分もっと引き受けるんですよね、この人たち。まあそれが役目だと思ってるんですかね。役目だし、そうなるのが理想なんじゃないですか。人に頼られたりするのが理想なわけじゃないですか。あ、それはだからこう責任があるともう手を出したくなるんじゃないですか、その責任。それはきついですね、はい。で周りが評価してくれないとまだ足りないのかですよね。隊長、あの社畜時代は、はい、社畜時代、はい、あ、社畜じゃなかった、はい、なるほど。サラリーマン時代は、はい、そういうのこういう気持ちって分かりませんか。あんまりないです。引き受けない、引き受けない、いかに回避するかでは、責任はいかに回避するか、はい、今この SJ と、はい、NF は、はい、ギーって今ハンカチを噛んで見てますよ今、はい、そういう考えができないって、はい、やりたいことですからね。なるほど、はい、僕はどちらかというと、まあ、引き受ける方なんですけど、はい、そこから僕は何て言うんだろう、ご詰め、あの、はい、江戸時代とか、いや戦国時代でも、はい、ご詰めって言って、はい、後から応援がなければ、はい、寝返ってもいいっていうのがあるんですね、はい、それが武士の世だと、はい、っていう、なんて言うんだろう、今で考え、今の考えでいくと、なんかそんなんじゃないんじゃないっていう、はい、ことに思われがちなんですけど、はい、昔のその戦国時代っていうのは、その援護がないなら寝返るのも当然、はい、だったっていうのがあるので、はい、僕ももう潰れても知らないよっていうのがあるんですね。ポシャっても僕のせいじゃないよねって、はい、それは僕がの話ですか。僕がの話、僕はやるけどって、うん、その仕事がうまくいかなかったとしても、はい、それは会社だよって、悪いのは、はいはい、っていうのがどこかにあるので、はい、ここまでね、はい、身を
心は削らないかなって。心を、なんかそれをやることで自分の価値が上がるって思ってるって話じゃないですか。責任を引き受けることで頼りにされるわけじゃないですか。回す僕かっこいいわ思ったりすると思うんですけど。でこの頼りにされる、頼りになる、頼りになりたいんです。なりたいんですもんね。他の人から頼りにされたい。それが自尊心につながってるんですもんね。だからその責任をあえて取りたくなるんじゃない。その責任は他の人じゃダメだろう、俺じゃなきゃみたいな。それは、はい、ありがとうございます、はい、ありがとう、はいはい、あ、やみやすいですね、ゲグリさん。そうですね、はい、隊長さんの会は想像がつくと、はい、なるほど、はい、責任はなるべく負わないように。だから出世とかそんなしたくなかったですからね。声を上げないだけですよね。仕事はできるけど、はい、どうだこの仕事誰かやってみんかっていう時に、はい、なるべくやらない、手は挙げないみたいな。ではもう責任が来ると嫌じゃないですか。でも責任、お金は責任についてきますよ。でもだから別にそんなにお金なんか求めてないんですよ。ああ、隊長何求めてますか。やりたいことですよね。その時にやりたいこと、その時にやりたいことで、まあ出世とかはまあ人並みでいいんですよ。別に人より早く出世したいとかないんで、責任をいかに回避しながら人並みでいるかばっかり考えてるみたいな。サボってるって思われたらダメじゃないですか。なるほど。あいつサボってるって言われたらダメなので、そのギリギリを攻めようとしてるみたいな。僕も最近思ったのは、はい、もう分かったと、はい、大盛りのご飯3杯食べなくてもいいと、はいはい、その代わり茶碗1杯をずっと食べさせてくれってはい、はい、最近思うようになると、うん、何を別に無理悩む必要ないですね。そんなに今の日本で、うん、だから本当に明日のご飯が食べれないとかだったら悩むかもしれないですけど。いや、明日のご飯は用意されてます。はい、はい、とんかつはもう絶対食べれないみたいな。あ、とんかつ理論でいくと1400円はまだ出せます。出せるじゃないですか。はい、でそのレベルだとちょっと悩むかもしれないですけど、やりたいことが何もできないみたいな。なんか、はい、本当ありがとうございます。